なんか。あ、駐車場もいっぱいだ。ライドコそうこれ出てるさかい具合悪れよかったせやけど外の下たらあの高いとこ取らんなのあ土か昨日大きいレモン容器行ったんやとこ入っとんなんでだよこれ土いっぱいあるとこ取るよ2トンで運べるうん慣れました、うん、たこれ感想を聞かせてください面白いです楽しいですもうちょっと具体的にどこが楽しいかランナーが伸びていてるのが嬉しいですとっても楽しみですはい順調ですお疲れ様です。本日はね、現在3時なんですけれども、薬剤散布していきたいと思います。いちごの防除歴っていうのがあって、今日は6月の中旬14日なんで、中ってことで、こちら。ベルクート水和剤を打っていきたいと思います。こちらはね、いちごだと炭素、うどん粉がメインで防除ができるってことで、まあ、おそらく今湿気が多いこの6月。梅雨の時期なんで薬剤の回数も2回目6月3回あるんですけど2回目ってことで問題なく安心安全の防除最低限やっていきたいと思いますちなみに今日はベルクート1000倍でいっていきたいと思いますんでさっきの後ろにある銅粉だと15リッター入るんで1000倍だと約 15g の薬剤入れて薄めていきますんでこのね 倍数がねちょっとややこしいと思うんですけれどもまあ、計算めんどくさかったら、まあ、頭で、この倍数でこの立体だったらこれぐらいっていうのを覚えておいた方が分かりやすいかなと。僕も計算ね、維持してない、して、しないといけないですけど。まあ、ややこしかったら覚えておく。これはですね、15リッター、1000倍、15グラム、みたいな形で覚えておいた方がいいと思います。ではやっていきましょうか。はい、まずこいつに水をいっぱい入れたいと思います。こいつがなかなか気合い入れないというふうにな入れます水はい、満杯になりました。はい、では測っていきます、これで。めっちゃ出た。開けすぎたかな。ふっ。大切に扱ってください。これでどうだ。はい、15g なりましたんで入れたいと思います。ちょ、
ここに入れるのか。これを入れて、こんな感じかな。えいっ、はい、ちょっとこう揺すって出来上がり。ではね、実際巻いていきたいと思います。買えるやん。はい、買えるって農薬撒いてもいけるのか。お疲れ様でした。今日はね、ポットウケ、薬さん、やっていかせていただきました。の、カエルさん。ちなみにここにカエルさんいます。どうでしたか？はい。まあ、順調に見えて、ちょっとまだ試行錯誤している段階なんですけども。水やりは毎日。ポットウケと薬さんはだいたい1週間に1回ぐらいやっていきたいと思います。ほんまはね、ちょっと長袖、長ズボンしないといけないんですけど、急いでまして、半ズボン、半パンでやっております。ご了承ください。明日はね、ちょっと梅取りまた始まるんで、梅を取って、で、有志の面談もあるんで、こちら行っていきたいと思います。お楽しみに、どうなるか。はい。栽培と新規収納、また次世代の農業のことについて発信しておりますので、よかったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いいたします。こんな感じでお疲れ様でした。ではまた次回もお楽しみに。さよなら。さよなら。